やっとまたげるようになったんや。ちょっとカバン置いて、ちょっと座ってみて、ポジション。ちょっと乗ってみて。で、ボヨンボヨンってしてみて。ボヨンボヨン。わしの体重でやったんだけど、ちょっと硬いかどうか。どう？ステップ持つけてみたときにちょっと持ってみて。これぐらいに、そう。どう？前とどう？これぐらいやった。ああ、そう、窮屈だったろ？あれぐらいだ。まあちょっと足のっけてみて、ほら、こう。ポジション的にはハンドルとの取り合い変わってねえから、なんか、どう？ちょっと近くなりすぎたぐらい？どう？そんなに違和感もね。どう？多分乗り心地いいと思うんだけど。ポジションまだ遠い。よし、これで進めよう。